駐車場でバーベキューしてる隣人の話。アホの発表します。はい。まあアホですけど、はい。その話の中で、はい防火地域っていう話題が出た。そうですね。防火地域って何なんですか？まあ日本の土地により定められているものがあって、はい。その中に防火地域っていうものも存在します。まあ、防火地域っていうのは、はい。まあ、そのエリアは、まあ、火気厳禁というか、まあ、焚き火とかバーベキューとかしちゃダメですよっていうのが定められているんですね。これはまあ法律で定められています。なるほどね。法律に定められてるってことは警察呼ばれたら捕まるっていう話ですね。